それではやっていきマトリックス。クリア率は約 16% なんだぜ。お、今回は久しぶりのバグコース、これは楽しみ。さあそれでは今回はどんなバグが待っているんでしょうか。乞うご期待です。やれよ。なんだこれ、すごい画面が重いんだぜ。てかチビマリオじゃここすってなんじゃこりゃー。すごいな、こんなバグ初めて見たんだぜ。ゲームが重くなったことが関係してるのかな。おそらくそうだろうな。よし、じゃあ次のバグいくか。これは前見たバグだね。でもこういうバグを作る人ってどうやって考えてるんだろ。初めに考えた人は相当すごいよな。私たちにはもちろんそんな才能はないが。何言ってるの？天才がここにいるじゃん。バグ作るなんて朝飯前です。いや無理だ、諦めろ。おっと、似たようなバグの3連続か。それではレッツラゴー。あー、マリオがぴょんぴょんするんじゃー。さっさと行けよ。ごめんなさい。そして中間発見、次はどんなバグかな。なになに。あー、アイルビーバーク。これは上ボタン連打でよかったみたいだな。はい、ただいま私は上ボタンを押しっぱにしております。ふう、ではお邪魔しまびのぎおん。今度はクラウンとバネが下に降りていったな。これもバグかな。そしてこれはバグ。これは何とも言えないんだぜ。よし、それでは音符ブロックも通り越し、お邪魔しまんもす。今度はトゲの上にバネ、走りダメじゃねえかー。歩けばいいのか。ということで、今度は歩いてみます。ダメじゃねえかー。今上からコイン落ちてこなかったか。さっきのコインが気になるし、少し待ってみます。おー、これはどういう原理なんだ。よくわからないけど、とりあえず先進めそうだし、先に進みましょう。これももしかして少し待っていれば。おお、コインちゃんのご友情です。すげー。ステージ始めのギミックと、このギミックの謎をぜひ知りたいもんだぜ。そしてこのままゴール。今回のバグコースはコインが落ちてくるゾーンの謎解きに時間がかかったが、すごい驚くことが多かったな。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは次のコースへ行きましょう。それではやっていきまびのぎおん。ほいほいほい、違くないか？クリア率は約 8% なんだぜ。キングオブマリオチャレンジ？どういう意味？おっと、ここで登場してくれかしら。よっしゃー。はい、もううざいのでミュートにしました。ナイスです霊夢。私としては正直ずっとミュートでもいいぐらいなんだがな。おっと、ここで登場ミュートで喋れない悲しき社長。こんなところに隠しブロックが、もしかしてここが正規のルートだったりするんですかね。矢印では右って書いてあるが、行くか。いや待って、なんかこっちには上って書いてあるんだけど、どっちが正解。よくわかりませんが、左側の方が難しそう。ということは左が正解なんじゃないでしょうか。じゃあこっち側行ってみるか。そして相変わらずここでグダっていく下手くそ赤まんじゅう。グダってなんかいません。ほら、ちゃんと扉入れたじゃん。あれー、なんか笑われてるぞー。あ、私のスター、ちょっとー。レイム急いで。わかってるよ。さあレイム探検隊、出動じゃー。クソ埃かすー。それでは一気に走り抜けましょう。では改めて、カスカベ防衛隊、ファイヤー。まだ見てるんからのゴール。いやー。最後は華麗に笑われて落ちていったな。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは次のコースへ行きましょう。それではやっていきまるほい。おいウプ主、霊夢はどうした？なんかこのシリーズは出たくないって聞かなくて。ああ、前回桃太郎をやったやつか。クリボーが主役であいつブーブー言ってたな。まあ今回は物語を語るだけになるかもですし、私たちだけで十分でしょう。これは始まりのオープニングみたいな感じか。今回もクリボーが浦島太郎なんですね。よし、それでは桃太郎、スタートです。浦島太郎だ。これは亀が子供たちにいじめられてるシーンだな。ここで早速と浦島太郎ことクリボーが。出てきませんね。もしかして次のシチュエーションで出てくるのか。それでは次のシーンに行ってみましょう。やはりここで浦島太郎ことクリボーが登場するみたいですね。お、出てきたんだぜ。浦島太郎はいじめられている亀を助けたんだよな。子供相手になんとも容赦ない浦島太郎。そこは仕方ねえだろ。まあ今回は子供って設定じゃないかもしれないしな。おっと、今回は前回なかった土管がありますね。なるほど、今回は海の中に入っていくし、水中ステージになるってことか。そして亀を助けた浦島は、お礼に亀の背中に乗り、竜宮城に連れて行ってもらえることになりました。まさかあんな悲劇が待ってるなんて夢にも思わないだろうな。おお、これは随分クオリティが高い。浦島は竜宮城に到着し、乙姫様や天女たちから盛大なおもてなしをされました。地味に社長いるんだが。ガボガボボガ、じゃあ竜宮。完全に溺れてますね。では次のシーンです。
しかしずっとこうしているわけにもいかず、浦島は竜宮城から帰ることにしました。乙姫様は浦島太郎に玉手箱をプレゼントしました。しかし間髪入れずに乙姫はこの玉手箱を絶対に開けてはいけないと浦島に伝えました。じゃあなんで渡そうとしたんだろうな。おそらく乙姫は浦島を憎んでいたんでしょう。そうじゃないとあんなもの渡しません。そして竜宮城から帰った浦島ですが、乙姫様からもらった玉手箱が気になって仕方ありませんでした。かねてからダチョウクラブの上島に憧れていた浦島は、絶対開けるなという言葉が振りにしか聞こえず、玉手箱を開けてしまいました。完全にバカだろ。すると玉手箱からもくもくと煙が出てきて浦島を覆いました。その時浦島は大声で、やばいよやばいよーと叫びました。憧れてんの上島じゃねえのかよ。煙がすべて晴れた頃には、浦島はおじいちゃん、を通り越して、骨だけになってしまいましたとさ。その頃乙姫様はこの映像を亀に撮影させ、大笑いしているとかいないとか。はい、ということで今回の浦島の物語はこれで終了です。改めて見ると結構怖い話だよな。皆さんは知らない人から物をもらわないようにしてくださいね。ということで、もう少しで。ゴール。今回の浦島もすごかったな。これはこのシリーズがいっぱいあるし、これからもやっていきたいんだぜ。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございます。ありがとうございます。そして今回はこれで終わります。ご視聴、ありがとうございました。ありがとうございました。